アロハー、こんばんは。聞こえてますか？今日は音の方は大丈夫でしょうか？新年明けましておめでとうございますと言ってもだいぶ新年から経っていますけれども、皆さん2023年いかがお過ごしでしょうか？おめでとう、スタートした23年。そして、今日の YouTube ライブは第23回目のライブとなります。ちょうど23年の23回目のライブとなりました。どうぞよろしくお願いします。早速、チャットを見ながら皆さんと今日のねライブを進めていきたいと思いますけれども、白井さん、恵子さん、アロハ、今夜も楽しみにしていました。ありがとうございます。そう、昨日はオンラインレッスンがね、ハワイアンウクレレ&ボーカルのオンラインレッスン、今年の第1回目がありました。そちらにねご参加くださったんですよね。白井さん、ありがとうございました。奥様とね。あ、堀川さん、アロハ、今年もよろしくお願いします。まずはご挨拶から。あ、やすこさん、ありがとうございます。いつも癒しのライブありがとうございます。楽しみにしていました。ありがとうございます。いつもねメッセージとかライブチップもいただいててありがとうございます。はい。ちょっとゆっくりめで今日は皆さんお集まりになってくださると思うんですけれども、そしてなんだかそうですね、誰もツッコミを入れてくれないので自分から言いますけど、すいません、今日はうさぎです干支がうさぎなのでちょっと今日はうさぎでやってまいりました。うさぎちゃんも隣にね登場してますけれども、この子はね前のライブにも登場したことがあるんですけれども、木村弥生先生がアクアちゃんってうさぎ、私の中でうさぎなのって言って急に差し入れをしてくださったぬいぐるみでございますこの子をちょっとお供に今日はライブをしてみようかなと思っています。弾いてないですか？大丈夫ですか？ちょっとちょっとしてくださいね、よかったら。この格好ちょっと違うチャンネルに来ちゃったと思ってる人がいたら本当にすみませんなんて書いてあるんだろう。これ何語なんですかね？私ちょっとサルー、ありがとうございます。ブルーノさんやすこさん、可愛いですね。無理やりなんか言わせているような心苦しい感じなんですけど、今日はちょっとこれをつけてやりたいって急に一昨日思いついて、そして探してね注文して、それで今日届くかなっていうハラハラで、ちょっとお昼ぐらいに届いていたので、ついこうつけてみたらちょっと気に入ったかもっていうことで今日髪飾りがこれしかないのでこのまま最後までやろうと思ってるんですけど、大丈夫ですか？ちょっと不愉快だなと思う方は目をつぶってお聞きくださいはい。じゃあまずちょっと最初にね歌う前ですけど、今年もよろしくお願いしますということで、まずはちょっとお飲み物を用意していただいて乾杯からいきましょう。皆さん本年もよろしくお願いします。乾杯。チーン。ちょっとあったかめのお茶を飲んでおります。ルイボスティーでございますわあ、かわいい。製造ちゃんもありがとうございますちょっと途中から来る人が突っ込みたくてもびっくりしちゃうかもしれないんですけれども、あんまり触れないでいきましょうね。今日はテーママナオですね。思いっていう風に、訳をつけてあるんですけれども、マナオって辞書で引くといろんな意味があります。思考とか考えとか、信念、意見、提案、心、欲望、望む、考える、予想、期待、もうずらーっていろんな風な訳が出てくると思うんですけれども、
本当はなんか新年なので抱負っていう風にしたかったんですよね。それで、抱負ってなんだろうとか思ってマナオラナなんかいろいろ考えたんですけど、いいかマナオでテーマでちょっとしてみようと、実は去年の年末にねピンって思いついたんですね。それでそのまま今回のタイトルテーマにしてみました。ですので皆さんとちょっと今日は今年1年の抱負なんかも語り合いながら、ゆっくりのんびりライブしていけたらなって思ってます。皆さんもぜひなんかね思いついたらねチャットに書いていただけたらと思います。白井さん、うさぎさん姿で登場は読めなかったありがとうございます。まさかですよね。ともこさん、ともさんこんばんは。ありがとうございます。はい、やすこさんよろしくお願いします。京子先生、明けましておめでとうございます。ありがとうございます。またこのレイがちらっと映ってますけど、京子先生のレイをずっとかけております。はい、はぎさんも、この間ありがとうございました。可愛くてびっくりです。皆さんすいません、可愛いとか言っていただいてありがとうございます。嬉しいです。はい。じゃあちょっと、今日は、選曲をした曲が、いつものような曲数あるんですけれども、なんと全部の歌詞にマナオが入っていると思います。おそらくそれで選んだ。はい。なんか意外と最初はねマナオってつけたけどいっぱいありそうだけど思い浮かばないな、2曲ぐらいしか思い浮かばなかったんですけど、いろいろこう調べていくうちにこれもだこれもだこれもだったこれもだったみたいな感じで、歌詞の本当に1箇所だけちらっと入ってるものとかを、いろいろとピックアップしてまいりました。どこかに探していただいてね、あったって楽しんでもらえたらと思います。としこさん iPhone 機種変したばかりで前の iPhone でログインできました。でとしこさんは昨日誕生日でしたね。おめでとうございますもしかして1月生まれの方他にもいたらね、よかったら書いてくださいね。そうバースデーもねお祝いしたいんですけど、いつもなんか毎月やればいいんですけどね。さあちょっとじゃあそろそろ歌い1曲目歌ったりしようかな。チューニングのんびりしてね。部屋の温度がね、暖房もう今日つけちゃってますけどね、寒いからハワイアンドレス着てこうライブやりたいけど、なんかかじかんでこうやってやってるのもね、去年とか結構一昨年とかそんな感じだったんですけど、もう冬はねあったかい格好でやろうと決めましたはい、じゃあちょっと1曲目歌ってみましょう。皆さんご存知のあの曲です。
プアナお今井の川ラエピリ愛ない甘い穴カプアナお今井の川ラエピリはい、聴いていただきました。1曲目レイナニでしたね。レイナニも2番にねイコウマナを痛いほど心からのこの思い、愛する人よ、そんな風に出てきておりました。はい、ちょっと整えてこのレイはねだいぶ昔にねライブの時にいただいたリボンレイでございます。ありがとうございます。拍手ありがとうございますうさぎでハワイアン歌うちょっとシュールな感じになってませんか？大丈夫ですかこのまま最後までいきたいと思っておりますあ、ね、まるこちゃんはちえそうちゃんね。はい、ありがとうございますさあ、今年のね抱負を語るっていうことでちょっと語ってみようかなと思うんですけれども、なんかよくね1年の漢字とか決めますよね。毎年決めたりしてて、去年は確か書き初めをしたんですよ。お友達のせんちゃんのお家に行って、江ノ島のね島が見えるお家なんですけど、そこでね書き初めさせてもらって、お着物もね着せてもらってね、ちょっと新春気分を味わわせてもらって、その時に書いたのは、去年私があれなんだっけ、記録の木だっけなね、だったと思います。はい、この間いろいろちょっと書いたのに疲れた。そして、今年はね書き初めはしていないんですけれども、私の今年の漢字1文字を発表したいと思います。ちょんちょん、逆から書くの難しい。合ってるかな。何でしょう。すごい難しい。逆から書こうとしてるんですけど誰かわかりますか？チャットで。反対に自分から見たあれで書くと、もうこうです。ちょっとタイムラグがあって皆さん、当たった人には何か当たればいいんですけど、当たらない特に当たる予定はないんですけど、はい、答え言っていいですか？広いっていう文字にしました。広い、なんとなくそれが浮かんで、まあちょっと広い心とかね、広い目で見るみたいな意味で、考えています。なんか例えばなんか集中してたり一つのことに夢中になるのはすごくいいことだけど、なんかちょっと周りが見えなくなったりする時あるじゃないですか。自分だけしか見えなくなっちゃったりとか、ちょっと悩んじゃったりとかする時とかにキューッつって広角レンズにして、もう広いところでワイドに、そう思った瞬間にウーって引いて、そして広い目で見るっていう風にしていくと、なんか物事がなんだってそんなもんかとか、大したことなかったなとか、思ったよりもうまくいったなみたいなね、そんな風に思えるんじゃないかなと思って、なんとなく去年の年末からそんなことを
感じることが多かったので、今年はちょっと広い目で見るみたいな感じでたくさん正解してくださってる方がいたあ、みかちゃんありがとうございます。あ、みやこさん正解ありがとうございますすごいすごい、これで分かりましたね。はい、そうなんです。ちょっとワイドレンズで見ていこうかなと思います。広いところを、景色を見たりね、なんかちょっとスマホばっかり見てないでね、やっぱりこう目悪くなるしね。最近ちょっとやっぱ皆さん目悪くなってませんか？私はすごいんですよ。なんかやっぱり遠くが見えないなと思って、最近やっぱ近くね、パソコンとかスマホを見てることの時間が多いのかもしれないですよね。スマホデトックスも必要ですね。ちょっと広い遠くを見るとかね、そういうふうに、こともしていこうかなと思います。よかったら皆さんの今年の漢字一文字書いていただけたら嬉しいです。じゃあちょっとそんなお話もしながら2曲目をいってみましょうか。はい、この曲はよくね踊られる方もいらっしゃると思いますけれども、よかったらね踊ってくださいね。ラナイ島の歌でございます。メレオラーナイ。ありがとうございました。メレオラーナイをお届けしました。この歌をラナイ島に、諸島の中で小さな島、ささやかな思いを伝えます。とても大切な島、小さいけれどもアロハの大きなラナイ島ですよっていうようなね歌詞の内容です。この曲もそういえば昨年イベントでね踊っていただいた曲ですね。はい、ちょっとやっぱり手が冷たい。部屋はすごく暖かいんですけれどもこの間こういうね手とか足とか冷たい人はなんかかかと上げ運動をやるのがいいっていうのをなんか見ましたけれども、最近ちょっとやってます。ほんのちょっと上げるんですってね。あんまりかかとをすごい上げないで、なんか少しだけ上げるのがいいとかって、でまた下げてっていうのがいいとかってね、なんかやっていましたよ。なんか今落ちましたね。はい。I love it.
ありがとうございます。うさぎちょっとこれ気になる。大丈夫。これねちょっと曲がるんですよね。なんか自由自在に耳が曲がる。ちょっと曲げてみよう。はい。じゃあ次の曲行ってみようか。さあじゃあ続いてもう一曲いっちゃおうかな。今度はねハワイ島のワイメアの土地の素晴らしさをたたえた曲になります。ひんやりした肌寒いキープープーの雨が降るところ、毎回ワイメアという曲を歌ってみようと思います。毎回ワイメア行こうか、キラキラケラケラいいから
りがとうございます。毎回ワイメアお届けしました。ラプアさんのねバージョンだけですね。はい。この曲もねすごい素敵ですよね。なんか改めて歌ってみていいなーなんて、メロディーがすごい好きです。これねちょっと似てる曲ありますよね。サビの部分が聞いた時あれって思った曲があって、実はその曲今日ちょっと歌う予定ないんですけど、なんだかわかりますその曲も実はマナオのテーマで一番最初に浮かんだんですけど、あえてなんか結構歌ってる気がするので今日はちょっと外してみました。選曲今日いろいろいっぱいあって、なんか外れた曲が歌ったことある曲はとりあえず外したりとかしてやってみたんですけれども、ラビットだけにラビットだけにどこの部分だ広い目で見る、違うな、どこだラビットだけにどこのツッコミですか熊谷さん。素敵な曲ですね。ハワイへ行きたくなりました。ありがとうございます。ね、ぜひ今日もしかして初めてこの YouTube ライブ参加してくださった方もいるかもしれないんですけれども、本当にありがとうございます。こんな感じでおしゃべりしながらねダラダラやっています。でも普段はこういうの被ってないんでちょっとご安心ください。今日だけです新春スペシャルでございます。はい。そうそう友達に宣伝してましたなんて言ってくださる方が今日いらしたので、もし初めてでよかったらチャット初めてですって書いてくださったら嬉しいです。あといつも言い忘れちゃうんですけれども、よかったらライブのグッドボタンをいいねって押していただけると、この動画がね広まるようなので、よかったら皆さんも押していってくださったら何よりも嬉しいです。よろしくお願いします。へへ。今日はじゃあちょっとサクサク MC というか喋りもほどほどにいきましょうかね。来月は角ですね来月角ですか。なんで角、なんかそういう被り物をするっていう。でもあれですね、年末私もしかしてサンタ帽かぶってましたかね鬼か。そうだそうだ、来月はそうだ鬼のお面か鬼嫁だから違うかそうですね、節分ですね。ちょっと来月のライブはちょっと節分か、ちょっと鬼の角か、今から注文しとこうせいぞちゃんグッドボタン押しました。ありがとうございます。今のうちに皆さん押しといてくださいね。いつも言い忘れちゃうんですよ、言おうと思いつつ。じゃあ次行こうかななんだっけな。はい、次もなんかちょっと素敵なね曲を歌おうと思います。これもね結構フラダンサーの方人気で、イベント行くと会場行くと、この CD かかってたりとかかかって踊られてたりとか、リクエストなんかもね多い曲ですよね。男性の歌がやっぱりすごくやっぱ多いので、フラソングって男性が歌っているイメージだとは思うんですけれども、この間私この曲をリクエストくださったハラウさんがいて歌ったんですけど、なんか私はね結構男の人の歌を歌うことが好きで、昔からなんですけど学生時代から結構ロックのねミュージシャンカバーしてたりとかねしてたものですから、ハワイアンソングも結構男性の歌う歌をなんか自分が男になってというかね、なんか歌ってる時って自分が女性とかね男性っていう境がちょっとなくなる感覚が私の中にはあって、歌の中ではなんかその愛する女性のために歌ったりとかね、そういう気持ちになって歌ったりするのがすごく好きです。そうすると不思議とやっぱり歌い方もなんかちょっと男前の声になってみたりとかねしているのかもしれません。はい、次の曲も男性の曲ですよ。チャド高杉さんのね歌です。
これは結婚式の日に愛するね奥様のために送ったという曲です。甘く香るバラ、愛しいあなたというねロゼオナオナを歌ってみようと思います。ロゼオナオナお届けしました。ちょっと短めにしてしまいましたけれども、中一でお届けしました。エンディングもちょっとね短かったかもしれません。チュラちゃん、アロハヒヤヒ間に合いました。うさぎでお届けしておりますね、チュラちゃんうさぎ飼ってるんだよね。そう、うさぎの年ですよね今年は。やっぱうさぎってなんか可愛いなと思って、最近私の中もうさぎブームがやってきております。やっぱ世の中的にもそうみたいですね。なんか今うさぎ顔は流行ってるとかってこの間お友達がフラシスターが言ってて「うさぎ顔ってどんな顔？」とか言って、皆さん知ってます最近なんかその韓国系のねグループの人とかの「この子がうさぎ顔なの」とか言ってね写真見せてくれたんですけど、ちょっとあんまりわかんないですけど、私なんかどんな顔ですかねうん久子さん、ロゼオナオナ大好きな曲、嬉しい。そして学ぶさんですか、なんて読むんでしょうか。はじめまして、ありがとうございます。
情感こもったロゼオナオナ素敵でした。ありがとうございますね。甘くオナオナっていっぱい出てきますけど、甘く香るねロゼバラですよね。はい、いっぱい出てきました。一応ねマナオ、今回のテーマのマナオはどこかに潜んでおりますので、皆さん気づきましたでしょうかなんとなくマナオを歌うときにちょっとこういう感じで歌ってるんですけどあ、ふみちゃんこんばんは。間に合いました。本年もよろしくお願いします斉藤恵子さんありがとうございます。嬉しい皆さんお忙しい中ありがとうございます。だんだんいろいろねイベントとかも増えたり外出されてることも多くなったと思うんですけれども、こうして YouTube ライブは今年もできる限りねなんか続けていきたいなとは思っておりますので、皆さんの応援が何よりも励みでやっておりますのでよろしくお願いいたします。そうだ、今日はウクレレがここにもねあるんですけども、これなんかいつも置いてあるパイナップルちゃんとちょっと違うの分かりますか？そう、これちょっとね借りてジモさんのウクレレを借りたんですけども、今日なんかあったからそうだ、こういうあるのを弾いた方がいいよねなんて思って、じゃん、カマカでございます。しかも結構古いですよね。これ年代を聞いたらちょっと、なんかここペコってなっちゃってるんですけど、1920年代のカマカだそうです。わー、すごいすごい軽いね。これをちょっと真似したのがいつも使ってるね私のねパイナップルウクレレ、形とかすごく似てるんですけどね、それなんですけどね、どんな音がするのか弾いてみたいなと思います。ちょっとチューニングがねちょっとなかなかね、ちょっと弦も本当は変えた方が良かったんですけど今日これを出してきたのでチューニングがちょっとねなかなか合いづらいんですけど、どうかなっていう感じはあるんですけど、これがねフレットが直打ちっていうの、指板がないこのままなのでちょっとチューニングがなかなかね合いづらいみたいです。これちょっと弾いてみようかな。さあ、じゃあ次の曲はですね、マキーアイラナね、皆さんもきっと知ってると思うんですけれども、歌ってみようかなと思います。オアフ島のねカピオラニ公園に池があった。その中に小さな島のマキーアイラナというのがねあったそうです。今はないんですかね。大好きなマキーアイラナ、海のしぶきが飛んでくる。2人のねそのマキーアイラナをデートしてる、2人がデートをしている、そんな歌です。これをちょっとこのカマカさんと一緒に歌ってみようかと思います。チューニング大丈夫かなちょっと心配だけど行ってみよう。
きあいらな上かまなはいないやまいあなかむわなまきあいらな上かまなありがとうございます。マキアイラナでした。トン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 。どうでしたでしょうか、この鎌賀さん。すっごい薄いですねこれね。なんか軽くて薄い。可愛いです。ちょっとお家にあるウクレレをちょっとずつなんかねまたいろいろ引っ張り出してきて紹介できたらななんて思うんですけれども。ありがとうございます。拍手ハートありがとうございます。はい、もうサクサクちょっと今日はね進めていますけど、綺麗な音色ですね。ありがとうございますね。ちゃんと綺麗に拾えているでしょうか、音が。ありがとうございます。拍手ありがとうございます。と言いつつこのウクレレにまた戻ってみたりして一応今日はね商品の紹介はない予定でございます普通に歌って音楽ライブにしようと思っておりますよ今マキアイラナを歌っていたんですけれども、あ、えみえみちゃんだ、こんばんはイエイ。今日ねいろいろ選曲してて、今日っていうかね一昨日ぐらいかないろいろ選曲をねバーってしてたんですけれども、ピックアップをして、いいな、これ歌ってないなとか、この歌いい曲だなとかやっているっていろいろね、それでまた内容を調べていったりとかちょっと深掘りして自分なりにしていくっていう作業をしたりするんですけれども、今のね「マキーアイラナ」を歌って、そしてもう一曲次に歌おうと思ってる歌があるんですけれども、それがねちょっと面白い縁があって発見して自分でわーって起きたってびっくりしたんですけど、この今ね作った方がねジェームズ・イーさんっていうマキアイラナをね作った方なんですけど、次に歌おうって思っている曲がなんとその奥様が書いた曲だったんですよ。偶然それが分かっておおってなってこれいいじゃんって来た来たっていう感じだったんですけど、ショッピングコーナーなしがっかりしてる方もいらっしゃるかもしれませんすいません次の曲はですね、そうですね、ショッピングコーナーまず1個だけちょっと紹介するのですけど、いつもねじゃん、こちらでございます。ショッピングコーナーって言ったらこれだけですかね今日ね唯一フラレア。これ迷子付録 CD に私の新しい音源を収録させていただいております。今回新しいのがね1月の12日に発売したばっかりです。はい、今ちょっとショッピングコーナーがないと寂しいっていうリクエストがあったんで、ここからじゃあショッピングコーナー行きましょうね。1月10噛みまくってる。こんなに噛んでたらもうテレビ出れないね。1月の12日に発売しました。フラレアです。フラレア一応2月号になりますね。またこの表示がね毎回すごい素敵でね楽しみなんですよ。盛りだくさんの内容ですね今回も。で写真をねこれ見てるだけでやっぱり元気が出るなって思って、なかなかちょっとハワイしばらく私も行っていないので、今回はねフラのハワイのイベントの写真
ホーラウカナカというねイベントの写真が結構たくさん載ってて、最初の方になんかやっぱりそのハワイのねこの木の下で踊ってる感じとか、そういう写真見てるとねすごく思い出すんですよね。その空気とか匂いとか鳥の声とかね、独特のハワイの鳥のたちの声とか思い出して、なんか行きたくなっちゃうし、もう写真だけでも行った気分になれてすごいいいなって思ってね、癒されます。そんな写真もたっぷり載っていますし、いつものようにいろいろなディープな曲の解説だったりとかね、クムフラのお話だったりとかたくさん載っております。なんと平井編集長のお家まで公開されてますね今回すごい素敵なお家でびっくり。いいな、こんな家に住んでるんだみたいなね面白い。そしてね、迷子、私付録のここに付録がねついてるんですよ。豪華ですよね。 CD 付きってすごくないですか？ CD 付きの雑誌毎回ついてるんですよ。今回も13曲トラック入っていて、その中の2つを担当させてもらっています。1つはこの紙面との連動企画ってなっていて、神保茂さんのねページがあります。そこになんか毎回ちょっとテーマを決めて3曲かな選んで解説をしているんですけれども、その中の1曲を選んでフラが踊れる大役本、これか、あった、歌詞からわかるハワイアンソングの意味というねページがあるんですね。でその中にジモさんの本の大役が載っていて、でもその大役の通りに歌ったらどうなるかを、CD 化しようということで、この紙面に載っているものを解説もあって私が歌うということを担当させてもらっているんですね。で今ずっとウクレレのりょうけいくんとね、りょうけいさんとけいこりょうけいという形で2人でウクレレのアレンジをして収録させてもらっています。ここに写真も載ってますなのでちょっとねアルバムとか最近出してないんですけど、一応フラレアでは、迷子録音を重ねております。あとは神話の朗読ですね。ずっと続いてますよこれも。今回はねカウイラの伝説、さつまいも畑のホヌという2編を、読んでおります。これぜひ私の朗読もねちょっと頑張ってるので聞いてみていただけたらなって。老夫婦とかね出てきて、おばあちゃんの声とかね、ねえあなたみたいなことをやっていますよよかったら聞いたら感想いただけたら嬉しいんですけども。定期購読してます、萩さんね。やっぱねこれ定期購読するといいですね。それもできるんですよね。迷子を送ってもらうっていうのもできるんですよね。で、こちら販売中です。そして、このシリーズのさっき今言った説明したシリーズの前後の90号がこちらなんですけど、90号の中に収録した曲を次に歌ってみようかなって思っているわけです。曲はですねプアオカマーカハラです。はい、こちらを歌ってみます。91号の方はねオハイアリーカルヘアを歌ったんですけれども、ちょっと前の号の方を次歌ってみたいと思いますでさっきちょっと話がだいぶ前にしたその旦那さんがマキー・アイラナを作った人で、その奥さんの曲がこのプアオカマカハラなんですけど、この内容がねなんかすごいことになっているんですね。ちょっとマキー・アイラナを歌う時に、マキー・アイラナはほら2人のデートのお話じゃないですか。これは奥さんとのデートじゃないのかなねえ。で奥さんの作った歌がね結構シビアな曲なんですよ。旦那さんに送っている歌なんですけれども、全くそのハワイ語をそのまんま訳詞をした日本語と交互に歌っていこうと思っていますので、意味は説明しなくても
わかると思いますので、聞いていただけたらなと思います。ちょっと旦那様にしては耳が痛いってなるかもしれませんけど、じゃあちょっとハワイ語日本語ハワイ語日本語ハワイ語日本語言ってみたいと思います。プアオカマカハラ。ありがとうございます。交互にちょっと歌ってみたんですけれども、結構ドキッとするような内容じゃないですか？ねえ、どういうこと？稼げないと丸いのがっていうのは、丸いのがお金ですかね？お金稼げないともうおしまいよ、この絆持って。結構怖いね。鬼嫁だ鬼嫁だ。もしかして来月登場するかもしれない鬼嫁だ。節分にねえ、ちょっと怖かったです。日本語と交互に歌うの素敵ですね。
ありがとうございます。ちょっと怖かったわ。怖いよね。素敵な歌ですねってこれちょっと旦那さんに歌っちゃうとちょっとね、ハワイ語で歌う分にはいいかもしれませんけど、日本語はちょっとかなりきついですねふふふ素敵です。ありがとうございます。江上さんありがとうございます京子先生ありがとうございます。スーパーチャットいただきましてありがとうございます。はい、こちらスーパーチャットというのもねできますので、よかったらライブチップもねもしいただける場合はチップを投げるサイトがございますので、そちらからチケット買っていただくこともできます。チケットみたいに投げ銭みたいな感じでね、500円から3000円までございます。いつも3000円を最初にパーンってくださる方たちもいたりするんですけど、本当に感謝しています。でも500円も本当嬉しいです。毎月必ず500円いただいている方もいまして、本当にありがとうございます。でもお友達にね広めてもらったりとか、あとは本当にグッドボタンを押していただけることだけで本当に私は幸せです。何よりも聞いていただきたいなって思ったり、皆さんが本当にちょっとホッとする時間になればいいなって思って始めたライブですので、よかったらこのままね楽しんでいただければと思います。シナモンちゃんが来た。鬼嫁だ鬼嫁って言わないでください今日はちょっとうさぎなんでね、今日うさぎなんで、はい。そしてシナモンちゃん今日誕生日だよね。おめでとう。今日誕生日の人来た。ハッピーバースデー。さっきちょっとお誕生日おめでとうって送ってたんですけどね、今日当日ですよね。おめでとう。えりこさんやっとチャットできました。今日も素敵な歌声に癒されてます。ありがとうございますね。この間の、昨日ですね、オンラインレッスン第4回目が行われたんですけれども、今ねウクレレとハワイアンボーカルのオンラインレッスンをまた月1でね始めたんです。それのこの間が4回目でプワマナをやりました。プワマナはねマウイ島のねラハイナにある家族の家のことを歌っている曲なんですけれども、今回のレッスン結構盛りだくさんで楽しかったんですよ。で自分で言うなって感じなんですけど皆さんも楽しんでいただけたようで、本当にプワマナのねその景色が見えて、そしてその作者がねどんな気持ちで作ったかっていうのをたっぷりとご本人も登場していただいてですね、天国から登場してもらったんですけれども、それをみんなで見てちょっとうるうるして、そんな楽しいレッスンになりました。来月はですねそのままちょっと告知をさせていただくと、2月の26日の日曜日にもまたオンラインレッスン開催する予定です。今度の曲は絶対に皆さんがなんか弾きたいんじゃないかなって思うカウルベヒオケ会です。踊られる方は圧倒的に多いと思うんですけど、私もちょっと去年いつも歌うじゃないですか、カウルベヒオケ会って。だから踊りがねなんかね踊れないんですよ。フラもやってるんですけど踊る機会がないって感じですよね。なので覚えたいなって思って先生にリクエストして、なんか毎回カウルベヒオケ会をレッスンのちょっと頭にやって体に叩き込むみたいなことをやってちょっと踊れるようになったので、いつかちょっと皆さんが歌って私が踊るとか誰かに歌ってもらえたらいいのになーなんて思ってます。そのカウルベヒオケ会をね、平方変のけいけやくけがいもあなぬいら、これを来月はやろうと思ってますので、今募集中です。もうオンラインチケットを申し込むサイトがありますので、そちらもぜひご参加ください。そしてしかもプワマナもしね参加できず残念でした。そうですね、オンタイムで参加、リアルタイムで参加される方もいて、プラスアーカイブ視聴ができるんですね。なのでアーカイブは永遠に見れるっていう風にはしております。なので1年後にあの曲もう一回弾きたかったなと思った時にそのレッスンをもう一回見れるっていうシステムになっているので、よかったら今からでもプワマナちょっとで滑れちゃった、申し込みそびれちゃったっていう方は間に合います。
アーカイブですが見ていただけるので、よかったらご参加いただけたらなって思います。結構ね半分ぐらいがね、半分以上かな、アーカイブの方が多いんですけど、やっぱりリアルタイムで参加すると楽しいですよね。ね。あしなもちゃんありがとうって。ともさん楽しかったです。ありがとうございます。ともさんも昨日ねオンラインありがとうございます。ご参加。中身の声、本当に中身の声楽しいレッスンでした。ありがとうございます。えりこさんもねご参加リアルタイムでありがとうございました。白井さんとえりこさんがお友達になってるそうですね、オンラインレッスンって場所が離れてても受けられるので、本当に全国からね皆さん海外からも申し込んでいただいております。さこさんまた次来月ねオンタイムでお願いします。できればね。楽しかったですねって皆さん嬉しいです。なんかこうしてね YouTube ライブからレッスンのお仲間になったりして、どんどん輪が広がっていくことがすごく嬉しいなって思います。はい、じゃああれだな、次一応もう予定の曲ほとんど歌ってしまいましたね。あっという間でした。次の曲は歌ってみましょうか。次はね、この今のさっきのフラレアの91号に載っているさっきのジモさんのページにたまたま選曲したらあったという、またこれミラクルですけども、あれこきを歌ってみようかなって思っていたら、ここにもう解説が載っていたというぜひ気になる方、解説気になる方はこちらをねお求めくださいね。じゃあ最後にあれこきを歌ってみましょう。これはね、あれこきの泉で待ち合わせをしたのに彼女は来ない、ちょっと悲しいですね。失恋ソングでございます。行きましょう。Oleh pilih kahibaya o ale koki okohu kawayuka no homai lainu anu oleh pilih kahibaya o ale koki okohu kawayuka no homai lainu anu anu makehebau kekalian nai laila kaino pahawa pa kou mana oi anei uamaru nei yakino mamuria o kore o kaunui aku kamana o kahibaya o kapena ekirohia ui kanani napua o mauna ala haina mai kapuana kahibaya o ale koki ekilohia ui kanani napua o mauna ala haina mai kapuana kahibaya o ale koki。あれこきでしたはい、ちょっとね失恋ソングなんですけどね、91号の方で何があったのか、誰がねそんなこの曲を作ったのか、いろんなことがね書いてありますので、
よかったら解説もね一緒に見ていただくと楽しいと思います。さあちょっとすいませんね、お茶を飲んで。今年の抱負の話あんまりしなかったけれども、皆さん秘密でもなんか決めるっていいですよね。抱負ね、今年はこれでいこうみたいな、結構決めてそのまま忘れちゃうこともあるとは思うんですけれども、なんかふっと思い出したりしてね。書き初めはいいなと思ったのは、去年書き初めしたのをずっとこう自分の机の横にね貼ってたんですよ。さっき忘れてたけどなんだっけとか言ってそれでね見るから、なんか自分の中で思い出したりしてね、あ、そうだそうだ、今年の目標はこうだったなっていう風にね、なんかちょっと思い出せたりとかしたんですけども、今年は広い目で見るという目標でございます。失恋ソングとは知りませんでしたが、素敵な歌声にうっとりです。ありがとうございますね。ちょっとこう意味が分かんないとね、なんかなんか素敵な曲とか思ってたら中身がプアオカマガハラみたいにちょっとみたいな結構シビアな内容だったりすることもねありますからね。面白いですよね。じゃあここでちょっと、次のライブの宣伝を、したいと思います。次は2月なんですけれども、やっぱり2月は自分のバースデーなんですね。バースデーの月間なので、今年も誕生日の当日にやろうかなって思っています。2月の7日の火曜日が私の誕生日なんですけれども、よかったら皆さんまた集まっていただけたらなって思っています。そしてもう一つ発表がございます。ダラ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 。なんとですね、今年私ウクレレシンガーになって20周年なんです。キャーです。20ちょっと数字を聞くと怖いですけれどもね。何歳から歌ってるの？このぐらいから、ちっちゃい頃からねずっと歌ってきて20年なので、やっぱり20年の年は20周年ライブをやろうってずっと決めていました。15周年もやったんですけど、大きくねあの時もすごいたくさん人が集まってくれてやれたんですけど、ちょっとね20周年も自分でねちょっと企画して、一つの節目じゃないですけど、なのでねやってみようと思います。それがですね、4月の14日の金曜日の夜、414よいよの日に横浜のサムズアップで開催します。これ初発表かなまだあんまり告知もしていなくて、詳細もこれから決めていくので全く発表とかしてないんですけど、日にちは抑えましたね。やっぱりサムズでやろうということで、その日の夜、金曜日の夜なんですけれども、ライブをやろうと企画を考えております。ちょっといろいろ盛り上げていきたいなと思ってますので、よかったら皆さん配信じゃないんですけど、リアルでもしいらっしゃれる方がいたら、ぜひ横浜のサムズアップまで足を運んでいただけたら、会いに来てくださったらすごく嬉しいなって思っています。どうぞよろしくお願いします。もう言ったからにはやるしかないやすこさん、花穂ありがとうございます。熊吉さんおめでとうございます。ありがとうございます。ともさんありがとう。バースデーライブみかちゃんありがとう。おめでとうございます。20周年おめでとうございます。皆さんおめでとうございます。いっぱいありがとうございます。けいこさんありがとうございます。京子先生ありがとうございます。久子さんも20周年ありがとうございます。熊吉さんがん414、なんかあった予定がある人もいるかもしれないね。もう皆さん金曜日の夜だからね、ちょっと忙しいかもしれないですけど、はい、
チェイゾーちゃんもありがとうございます。萩さんありがとう、来てくださいね、よかったらバースデーライブも20周年ライブも楽しみにしてます。としこさんありがとうございます。あ、白井さんもサムズにね何回も行かれてたんですね。ね、静岡からですけれども、よかったらもしお時間などありましたら来てくださったらとっても嬉しいです。はい、これが一番最大のね今日告知でございました。次の、ライブもね2月の7日だからもう3週間後ぐらい、ちょっともうあっという間ですけれどもなんか、好きな歌をなんとなく歌うライブかもしれないですけど、2月の7日は配信をまたここでやる予定ですのでよろしくお願いしますでは、花穂っていうねくださった方もいらっしゃったので、最後にねもう一曲歌ってみたいと思いますこれ次はちょっと対策なので喉ってやってますけど整えてから、これはね今日の「マナを思い」の、タイトルを決めた時に、2個目に思いついた曲です。もうタイトルを言った時点でこの曲が思い浮かびましたって言ってメールくださる方もいて、それはその方も書いてね、としこさん書いてくれたんですけれども、一曲最後にねタイトルに「マナオ」が入っている曲を歌おうかなと思いますちょっと喉ガラガラしちゃうかもしれない愛する思いですね。ヘマナオアロハ、こちらを歌ってみようと思います。これはブラザーズカジメロさんのねアルバムに入っている曲です。兄弟で素敵な音楽をねいつも届けてくださっていました。お兄さんのロバートさんね、私よくロバートカジメロさんって名前出してますけど、ライブでとても素敵なね歌声です。本当にそれに重なってもう美しい歌声、その2つがねダブルで折り重なって本当に美しい、ユニットで弟のローランドさんね兄弟で歌われていたんですけれども、ローランドさんはねちょっと若くしてというか亡くなってしまったで、60代ですかね亡くなっちゃったんですよね。ローランドさんとはねハワイで一度お会いしたことがあって、ちょっとご一緒したことがあったりして、ちょっととても思い出はあったんですけどもねこれは本当に素敵な愛の歌です。これは愛する思い、私の心の人、あなたの甘い香りがやってくる涼しい朝に、あなたの声にときめいて、あなたは私の大切な霊、心の人、そんなような曲です。じゃあ最後に聴いてみてください。ヘマナオアロハ。
マナオアロハお届けしました。カジメロさんの曲すごい。素敵なんですけど再現するのドキドキしました。ありがとうございました。ちょっと今自分の姿が映ってるのを見て、この曲でこのミサギの耳で歌うのちょっとシュールだったかなみたいな思いましたけど、皆さん大丈夫だったでしょうか。ありがとうございました。はい、江上さんぜひ20周年来てくださいね。大好きな曲です。イヤホンで聴いてて鳥肌よかった。大丈夫でしたか？入るのがギリギリになってしまいました。のりこさん。ちょっと最後の一曲になってしまいましたけれども、またアーカイブね、これ残りますので、よかったら何回後でね、ゆっくり楽しんでいただけたらと思います。京子先生、美しい声、鳥ありがとうございます。小林さんもありがとうございます。ともさんもありがとうございます。ちらちゃんもありがとうございます。さこさんありがとうございます。山田あかりさん、20周年おめでとうございます。バースデーライブ楽しみです。サムズアップいきます。最後がヘマナオアロハ大好きです。だってありがとうございます。嬉しいです。としこさんもジーンとしてしまいましたね。ちょっと最後はちょっとこの曲でマナオを締めようかなと思っておりました。やつこさんもありがとうございますね。今日は、本年2023年の初ライブ、ご参加いただき本当にありがとうございました。これからもできるだけたくさんの場所で歌を歌っていきたいなと思っておりますので、どうぞお付き合いください。ではなんか名残惜しいですけれども、最後に今年の最初のハグを皆さんとしてお別れしようと思います。ありがとうございました。ハグ。マハロー。ありがとうございました。また、来月もお会いしましょう。マハロー。